今日もみんなでシネマティーク。どうも映画コメンテーター有村昆です。さあ今日はですね、僕の、まあ、所属している事務所のねホリプロの玄関前でお届けしたいと思いますが、いつもだと僕はあの映画紹介が多いじゃないですか。ところがロケ企画です。今日のゲストもうね、まだいらっしゃってないんですよね。結構寒いっすね。ゲストの方まだかな。コンコンコン、キツネさん。あ、はいはい。いや、いいんですか。いやいや、いいんですよ。入りどこむずよろしくお願いします。いやいやいや、中脇さんです。よろしくお願いします。一回ね、僕の動画ここで撮影してた時に、そう有村さん通りかかって、はいはい、ぜひ今度一緒に動画撮らせてくださいって言ったら、いやもうありがとうございます。もう本当にお忙しい中、さあということで今日ね、中尾さんとですね、僕の番組あんまりロケやんないんですよ。そうですよね、はい、基本的には映画の、基本的にはもう映画を紹介していくんですけど、はい、今日ねちょっとあの2021年は、はい、僕のプライベート今まであんまり出してなかったんですけど、出していこうと思ってまして。何が出るんですか、プライベートは。大丈夫、プライベートですね。実はここの後ろにあるんですよ。はい、じゃあ3、2、1でピョンってジャンプしますベタな3、2、1違います。ピョン、あっと、いやこれなんですよ。レクサスがどうしたんですか。これなんですよ。いや、これ僕の愛車です。はい、素敵で、実は今回このレクサスの RX、はい、ラストドライブです。あ、とうとう、いや、売っちゃうんですよ。これ何年乗ったんですか。1年ぐらいです。短いやいや、ちょうど1年ぐらいです。全然愛ないじゃん。いやいや、あるよ。すごく僕レクサス愛があったんですけど、はい、やっぱりですね、このほどですね、テスラ、はいはいはい、ずっと車の遍歴はあるんですけど、やっぱりね、現代版のデロリアンが欲しいと思って、はい、このほど買うことにしました。あー、すごい。いやー、でも高級ですよね、言ってもテスラ。ところが知らないですか、1週間前のニュース。モデル3の、大幅値下げがあって、150万円ガーンって値下げになったんです。それで行ったんですか。僕はその前に予約してたんですけど、はい、あのそれも下がります、やったーと思って。よかったですね。これなんだよ。いやいや、なんだよ。なんで買った後に150万値下げだったらよかったのに。でも俺超損したんですよ。そうなんですよ。なんで、いや、やったと思って、いよいよこれから電気自動車の時代が来ると思って、僕が身をもって電気自動車とか自動運転の素晴らしさを今後このチャンネルでも伝えていこうと思うんですが、今日はですね、もう中尾さんとのコラボということで、この RX のラストドライブは僕のチャンネルで、で中尾さんのチャンネル概要欄に貼ってますけども、初めてテスラ乗るとき一緒に乗りましょう。やったすげえ嬉しい。そんな初ドライブいいんですか。いや、いいですよ。もう一緒にね、ちょっと助手席を温めていただいて。やった。だから自動運転がどうなるのかとか、はい、ちょっとやってみたいと思うんですが、はい、まあ、なのでね、中尾さんのチャンネル同時にこれアップしてると思うんで、はい、ぜひそれぞれのチャンネルを見ていただくと、ラストドライブとファーストドライブ、はい、お楽しみいただけます。よろしくお願いします。お願いします。じゃあ早速この RX、もうお名残惜しくて。いや、なんかいいんですか、最後見なくて。なんかあ、ちょっと見ていい、これ。ちょっと見てくる、これ。せっかくだから、もう僕はあんまほら車のやつやったことないから。今新鮮なの、これ。さあ、じゃあちょっとね、いろいろ紹介していきたいと思うんですけど、特にはカスタムとかしないんですね、基本的に。レクサスに関しては僕してないですね。はいはい、はい、ただテスラをやろうと思ってます。逆にテスラやるんですか。やろうと思ってます。おー、すごい。ちょっとまたいろいろ相談乗ってください。車の改造のことは皆さん中尾さんとです。まあ、これ純正のホイールだったり、はい、それからまあ、なんといってもね、これ一番のポイントはですね、もう L パッケージっていうバージョン L ってやつなんで、はい、もうラグジュアリーモデルなんで全部入ってるっていう、はいはいはい、だからもうオプションがほぼないっていうのがこの RXL の特徴さね。一番じゃあ言ったらハイグレード、ね、ハイグレードのやつにしちゃいました。ですよね、はい、ポイントはですね、普通に生活感めっちゃ荷物ありますね。これあれなんですよ。めちゃめちゃ荷物ある。3列シートの、これ。え？こだわりが。なので、でね、あの RX のこのね、450HL ってやつは、はい、ロングモデルで、はい、ここの、今ちょっと畳んじゃってるんですけど、はい、ここのところに3列目が実は格納されてて、はい、だから合計7人乗り。荷物多いですね、本当にね。いや、もう多いんですよ、なんか。え、こんな荷物入れない？入れないですよ。え、嘘、中に行くんですか、これとか。いや、これだから例えば銭湯とか行った時に
もういろいろだよ、もう本当に。いいっすね、やっぱ。そうそうそう。これジム行ったりするときにこう。あ、トレーニング。もうほらほら、シャカシャカシャカってやったり。あと僕サウナがとにかく好きなんで、サウナの敷地のタオルとかね。あ、敷地。敷地知ってるこれ、サウナ敷地これ。僕行きました、ついこの間。最高だな、それ。水飲める。いいっすね、生活感のいいな。いろいろ出てますよ。そっか、三列は知らなかったですね。いやすごい。アメ車とか、旧車好きじゃないですか。はい、こういうあんまり新しいやつ好き。なかなかこれ、ラグジュアリー車はないですね。いや、でも、ね、人気ですもんね、この車、ね。アレックスはね、査定するときに、もうね、名刺じゃんけんみたいになっちゃって。もうオークションみたいな、その場で始まって。あ、じゃあやっぱ人気だから、どこも欲しいんですね。やっぱりなんか、これリセールのこと考えちゃいますよね。はいはい。ちっちゃい男なんですよ、本当に。売ること考える。いやそれは気にします、みんな。だから白でとかさ。はいはいはい。そうなんです。まあでも、なんでちょっとね、ラストドライブじゃあ、行きます？ね。じゃあ、思い出聞きながら。どうぞどうぞ、じゃあ、ありがとうございます。じゃあ、行きましょう。いやー、綺麗。よいしょ。運転はどうなんですか？得意な。運転好きっすね。もう、18で免許取ってからほとんど車っすね。もう僕あんまりだから電車乗らないですね。行ってきまーす。じゃあ行ってきまーす。じゃあ彼女目線で行きまーす。じゃあ今日どこ行きたい？お台場？お台場行きましょう。そっか、じゃあ行こっか。お台場行こう。さあ、じゃあちょっとお台場に今からですね。行きましょう。ラストドライブでございます。はい、よろしくお願いします。もしこれも良ければ。どうですかね、この RX の。いや、もう乗り心地最高ですね。すぐ寝れますわ。いやいや、起きて車楽しんで、これ今中尾さん乗ってる車何でしたっけ。僕はプリウスのバラクーダのクーダってやつなんですけど、うん、71年ですね。71年式。はい。はあ、燃費ってもうそういうの気にしちゃいけない車ですよね。そうですね、それを考えたらゾッとするんで考えないようにしてます。もうホリプロ歴何年ですか。僕はその養成所というか HIA っていうスクールがあったんです、そこが出身、そこに入ったのは小学校3年生ぐらい。いやー、すごい、ホリプロ歴長いなー。じゃあもう僕より先輩だ、もう。いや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 、これ14年か15年ぐらいですかね。あ、そうですか。ちょうどね、10歳違うと思うんですよ、辰年。はい。俺辰年。ああ、一回り。一回りだ。いやべ、もうおじさんだな、本当に。32の時何してました？ 32 の時はちょうどお願いランキングっていう番組が立ち上がったぐらいの時に、テレビの出始めですね、僕が。ああ。もともと、有村さんって映画評論家なんですか？そうです、そうです。一番最初が映画評論家ですか？いや、もともとはね、ラジオの DJ だった。そうですね。ラジオ DJ からスタートして、はい、で、だんだんやっていくうちに、その、ホリプロ入って、はい、映画コメンテーターという肩書きがついて、はい、だんだん映画を紹介するようになりましたね。で、紹介していくうちにさらに映画の仕事が来てっていうので、だんだんこう立場が逆転していって、映画コメンテーターの方が主軸になっちゃいましたね。なるほど。いや、なのでね、例えば最近ね、そのクラブハウスって知ってますか？はい、知ってます。そのクラブハウスで映画でお悩み解決しますっていうのやってて、はい、なんか、中尾さん。なんか別に僕悩みって言うとあれですけど。なさそう。うちの息子はすごい優しい子なんです。それすごいいいことなんですけど、時としてもっとこうなんか自分を、例えばもう出してもいいのになって思う瞬間あるんですよ。多分今まで友達と本当に喧嘩ってないんですよ。え、すごい。うちの息子。超、あれじゃ穏やかな子だね。本当穏やかな子で、めちゃめちゃそこがすごくいいとこだから、そこは大事にしてほしいし、でもなんかね、ちょっと心配になるんですよ。本当にその大丈夫かなとか、言いたいこと言えれんのかなっていうのがあったりするんで、1年生の子供がこう男らしく強くこうなれるような映画って何かあります？まあ2つじゃあ言いますね、はい。1つがツリーオブライフっていうね、映画、これブラッド・ピット出てるんですよ。はいはいはい。で、ブラッド・ピットがとにかくめちゃくちゃな親父像で、はい、子供のことをもうこう DV みたいな感じで、その叩き上げで子供を教育していくっていう親がいて、はいはい、でそこに対してその男の子が親父に対してこう逆に反面教師でそういうことはダメなんだって反発していく映画があるんですけど、はいはい、それはね、なんか今の中尾さんの
家庭の、まあ、真逆の家庭なんで、はい、ああ、うちの家庭はそうじゃなくてよかったねっていうことをまず一つ確認できる映画と同時に、はい、もう一つね、リトルミスサンシャインっていう映画があって、はい、これはダメダメ家族ばっかりが出てくるゆるいお話なんですよ、はいはいはい、でもダメであることがアメリカとか日本で勝ち組になろうみたいなことばっかりこう教育で教育ママだったりとかさ、はい、いい学校に入って受験していい企業に入ってっていう風についつい親って教育しがちじゃないですか、はい、そうじゃなくていいんだっていうのをね教えてくれる映画がリトルミスサンシャインですね。すっげー、はい、これ超面白いですね。僕の方のチャンネルの時のドライブでもまたこれ、うん、なんか他のでまたもう逆に何でもいやすげー楽しい、ありがとうございます。でもまだのアニメしか見てきてない1年生の子供が、うんうんうん、そのいわゆる、まあ、なんて実写というか、はいはいはい、で最初に見るに一番おすすめの映画って何かあります？ピクサーでしょ。ピクサーのディズニープラスはもうねもうめっちゃおすすめ。あ、やっぱり入門編としてトイストーリーシリーズ、はい、モンスターズインク、はい、ファインディングにも、はい、あとインサイドヘッドっていう映画が素晴らしい、ね、インサイドヘッドって、インサイドヘッドって何でしたっけ？怒りとか悲しみとか、はい、喜びっていう脳内の中で出来事もこうドラマにしてる。でだから子供はギャーって泣いちゃうんだっていうのが表の感情として出てくるんだけど、脳内の中では怒りとか悲しみとかって葛藤してるみたいな。それ親子で見るとすごくいいと思うな。いやすげえわ。じゃあねちょっとねこのレクサスの素晴らしいの一個だけいいですか、はい、このねレクサスオーナーズデスクって知ってる？例えばですけどこれ電話するんですよ、はい、はい、レクサスオーナーズデスクです。有村様、本日はいかがいたしましょうか？じゃあ六本木ヒルズ目的設定でお願いします。かしこまりました、六本木ヒルズでございますね、はい、それでは東京都港区にございます六本木ヒルズ目的地でお送りいたします。はい、お願いします。いってらっしゃいませ。そしたら、はい、手ぶらで、はい、カチャカチャ、なんとかとか、はいはい、今までナビで一生懸命入れてたじゃないですか、はい、それがないっていう。受信しました。ほら来た。うわすげえ。しかも今走行中にそんなことできないじゃないですか。できないできない。もう、うわこれ今ほなんていうんですか、 AI じゃなくて本当の人です。これはだからコンシェルジュがいて調べてくれますよ。へえ。ホテルの予約もできるし、あ結構僕家族で使うときに、はい、じゃあ例えばお台場周辺の、はい、イタリアンで美味しいところなんかないですかね。さ予約までしてくれる。マジですか。あとはやっぱこの俺好きなこれね。サンルーフ、あー気持ちいい気持ちいい。これやっぱりねサンルーフは僕絶対つけちゃいますね。子供も好き。うちの息子もこう開けてさ、はい、太陽とお友達いいなっかわいい。平和だな。平和だよね。うん、やっぱりこのサンルーフつけるとリセールが高く売れるんですよね。え、遍歴は、あ、いいね、僕の方のチャンネルでもお聞きするかもしれないですけど、はいはいはい、教えてください、車遍歴。いいっすね。それこそ一番最初は親の車で、はい、三岡自動車知ってます？三岡自動車、知ってます。の、ヌエラとガリューっていうのを乗せます。すげえマニアックなんですよ。マニアックです。で、そう、親の車ずっと乗ってて、はい、から自分の車一発目がもうデロリアンです。急にそこで、でデロリアンで 2,3 年乗って、はい、もうあとはもうレクサスですね。NX、UX、RX でいろいろ悩んだ結果テスラにしちゃいました、ね、なるほど。テスラでも楽しみだな。いや、やっぱりなんか未来の車って感じしますよね。これもね自動運転って一応あるんですけど、やっぱり精度はねテスラの自動運転はすごいですね。ああそうですか。日本の自動運転ってまだレベル2なんですよね、はいはい、だからそれがレベル3、レベル4までのことはもうテスラは全然できるって。あと値下げがガーンとこの間150万円値下げのニュースがあったんで、今日産リーフよりも安いんですよテスラの。マジですか。はい、か楽しい、本当に楽しい。なんか未来的な車持ってる人ってあんまり今まで例えば取材とかでやったことないですか？日産車はありますし、あとポルシェのタイカン電気は取材というか乗ったことありますけど、番組の企画で。どうでした？タイカンとか。タイカンはめちゃめちゃいいですね。高いっす。ただ 2のお題乗っちゃいます。乗りますね。いや高い。そしたらやっぱテスラモデル3は500万切ってるんですよ。それがすごい、ね、すごい。試乗はされたんですか？乗りました。ああ、すごく。ぶっちゃけその電気自動車って今までその舐めてたのが、はい、アクセルバンと踏んだ時に、はい、ノロノロノロみたいな、はい、
もうどうせ大したことないだろうと思ったら、まあね、その加速がすごすぎて、はいはい、首がムチ打ちになるぐらいすごいですね。まあ本当にトルクで言うと、うん、やっぱりいきなり100出せるじゃないですか。そうなの、ギアが変速がないから。だから電気はやっぱそれがね、そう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 、特に都内でこうストップアンドゴーのね信号多い中で言うと、そこはストレスがだいぶ減りますよ ね。乗られたことあります、テスラは？いや、ないですけど、多分早いんだろうなっていう気はしますよね。それを僕試乗で乗った時にあまりの速さにびっくりして、はい、それは本当に楽しい。でも寂しいですね。だけど車行った場所とか、なんか車ってやっぱり覚え、なんか覚えてますよね。あの時この車で来たなとか、僕みたいに手のかかる車は、うん、そういうのがよりあそこで止まったわとか。ああ、なるほど。なんかそうか、なんか止まっちゃうんですね。いわゆるエンスとして。昔前乗ってたチャレンジャー、70年のチャレンジャーは、そうですね、四谷三丁目の交差点付近で止まりました。あのデロリアンも一緒です。いやだからね、デロリアンとかやっぱり。そうね、35年ものの車だとやっぱ止まりますよね。でもやっぱいい車だったな。だって弾数も相当少ないですよね。少ない。で前、はい、箱根のところで、はい、デロリアンミーティングってのがあって、はい、デロリアン9台集まりましたね。デロリアンのオーナーがバーッとこう富士山バックにデロリアン並べて、はい、全部ガロウィング開けるんですよ、はいはい、そうするとガロウィングを端から見るとトンネルになってるんですよ。それが超かっこよかったですね。今さ、トランスフォーマーって映画知ってます？あ、もちろんわかりますよ。シボレーのカマロなんですよ。はいはい。のトランスフォーマーモデルっていう、こういう、はい、ロゴが、トランスフォーマーのロゴとか、はい、あれ限定何台かのやつがね、今中古で出てるんですよね。へぇー。それこそこう、まあ、うちの奥さんが前、そのトランスフォーマー仕様じゃなくて、自分でして、かっこいいなぁ。黄色のカマロ乗ってたんで。うわぁ、なかなか乗れないよね、あの車ね。ライン入れて。超いいじゃん、それ。マッチョカーいいっすよね。はい。え、塗装はどうしたいですか？ラッピングは？いやー、俺ね、ちょっとラッピングも実は考えて、結構詳しいですか？いや、そんなにですけど、ラッピングはなんとなく、どうしたいですか、ラッピング。俺、ラッピングでちょっと、エッジの効いた、ちょっとラッピングやるんだったら、白のマットもいいし、黒のマットもいいなとは一瞬思ってます。ああ、マットに行くんですね。なんかいいアイディアないですかね。いや、わかんない。何もやんないですか、ラッピングは。ラッピングはしないんで、でもなんか、面白いですね、ラッピングの世界もね。あとなんか改造するってどの辺周り改造するの？ああいう、どこやるのがいいんだろう。なんか僕はやっぱりそういうデロリアンみたいな時、デロリアンも相当僕改造したんですよ。はいはい。足回りに LED 仕込ませて、はいはい、ちょっと未来チックなやつとか、はいはい、ここにこうさ、次元転移装置っつって、はい、1800何年とかってこうやってピピピピってブーンっていくような、はい、のナビっぽいのちょっとつけたりとかして、結構映画と車が近い感じにしたんですけど、逆にノーマルで乗って、はい、あんまり改造しないで高く売るって。最高ですね。あの、お金の話大好きなんですよね。あ、そうなんですか。お金の話好きですね。そういうのも聞きたいなぁ。いいよ、もうエグい話いいよ。今ビットコイン買ってたから、本当に。もうそういう運用みたいなものお好きなんですか？その資産運用みたいな、なんていうんですか？好きですね。基本っていうのは、はい、安く買って高く売るなんですよ。その、人気のあるやつを必ず最初買っといて、ちょこちょこっと使って売るんですよね。商売にすげえ。映画の話もいいけど、そういう話も面白いですね。これ大丈夫かな？すげえやらしいやつみたいになっちゃった。いやいやいや、でもその方がなんかもう、なんていうの、先考えずは。あ、今何に一番お金使います？衣食住とかで。車が一番まあ、やっぱりな、いいよね。わかる。車、バイク。わかる。バイクを置くために僕ガレージ借りてますから、もうそんなことばっかやってたら、最高それはもう、余計、なんかちゃんとそうやって、じゃあビットコインだな。僕、好きな映画が、トレーニングデイ。デンゼルワシントン。おー、デンゼルワシントン超いいっすね。大好きなんですよ。まあ、あとはなんだろうね。あ、チャンプってボクシングの。わー、ああいうのとか。最後子供がね、チャンプチャンプっつって。もう、ボロ泣きです。俺も泣いたなぁ。こう、男臭いのが好きで。じゃもうリアルスティールとかいいんじゃないですか。ヒュージャックマン主演。で、もうチャンプの構図なんですよ。ダメ父ちゃん。はい。で、子供がいて。はい。未来の話で、ロボット、の格闘するコロシアムみたいなのがあるんですよ、はい、自分のこう動きを真似るとロボットも一緒にガシャンってこうリンクして動くんですけど、はい、でその父ちゃんが
再起をかけて息子のためにロボットの大会に出るって話なんですよ。だからちょっとロッキーみたいなもんですよ。ロッキーとか、はいはい、オーバーザトップとか、はいはい、なんかねそれの親子の絆版で。それネットフリックスなんですか？ネットフリックスあると思いますね。 あとネットフリックスオリジナルも今熱くて、例えばねコブラ会って知ってます？あ、僕ねおすすめに出てくるんですけど、なんだろうこれと思ってなんか飛ばしちゃうんですよ。もうタイトルクソダサいです。これ騙されたと思って見てください。激アツ。ベストキットって見たことあります？ああ、わかります。あれから、34年後の同じ俳優さんが同じ役名で出てきます。全員おじさんになってるんだから。これ激アツでした。そうなんですね。そこまでコブラ界っていうワードだけ見ると伝わってこなくて。だって今もうシーズン3まであって、もう4決定ですからね。ちょっとマジで今日早速帰ってみよう。ネットフリックスとかすごいっすもんね。すごい時代ですよ。本当ですね。でもなんかこれからドラマの撮影始まるんですよね。あ、次は映画で、今は映画か。ドラマは放送中のものがあって、はいはい、これから映画なんですけどね。それこそ俳優さんが映画を見たりするっていうと、結局その役者の気持ちになって、この役者うまいなとか、そういう見方で見ちゃうんじゃないですか。それもありますし、もちろんその同世代ですごいいいなって思うと、やっぱ悔しさもあるじゃないですか。はいはいはい。だから洋画の方が多かった、ね、あーでもそういう人いる、本当にそうだと思います。くっそこれやりたかったなみたいなとかっていう変な感情がどうしてもやっぱそれを置いとこうと思ってもう入ってしまうんで、もうその時点でちょっと純粋に物語に入ってないじゃないですか。確かに。なんだやっぱいいっすね。なんか盛り上がりますね、やっぱ。楽しいっすよね、やっぱり。ね。ラストドライブが。いい車ですね、やっぱ。いい車だったな。乗り心地最高。リラックスできるんで、この車はこの車でいいっすよね。そうね。まあ、あと安全性もすごい高いし、ね。まあ、文句ないっす、僕は本当に。ありがとう、レクサス。レクサス RX。じゃあ、ということでですね。はい。まあ、僕の愛車、はい、これ初公開ですけども、レクサス RX450HL、 いやーラストドライブが素晴らしかった。これから売りに出します。これ今日なんかすげえ目が円マークになってますよ。チーンっもう本当にそんな方だと思わなかったですけど、すげえ面白かったです。すげー、何をちむろとかビットコインの話でしたか。いやまあね、楽しかった今日。今回のねこの企画はですね、はいはい、中尾さんのチャンネルと私アリコンのチャンネルで、コラボということなんで、はい、中尾さんのチャンネルはいよいよ今日ラストドライブでこのまま僕車を売りに出します、はい、でいよいよこの初テスラを受け取って即中尾さんのチャンネルで乗ります。ドライブなんでぜひそちらも。あと僕の方のチャンネルでは極力お金の話はしないようにします。ファンの人が引いてしまう。こいつは何なんだっていうね。ここだけで皆さんね、よろしくお願いします。ありがとうございます。ぜひ中尾さんのチャンネル登録、そして高評価、いいねボタンもよろしくお願いします。ということで、有村今度ですねこのシネマラボはいろいろ僕のプライベートネタもですね、はい、今後、発信していきたいと思います。ぜひ、チャンネル登録よろしくお願いします。それでは中尾さんありがとうございました。ありがとうございました。